いね、お父さん。なんかいいキャラクターよね。俺が弾くの？はい。面白いね、お父さん。もうね、こっからの絵柄はただのね、店の店員よ。はい、今回の週末ビフォーアフターは子育てに奮闘中の一戸建てにお住まいの4人家族のお宅に訪問してまいりましたので、まずはルームツアーからご覧ください。はい。どうも。どうもこんにちは。こんにちは。どうもよろしくお願いします。です。よよろしくお願いします。お子さんちっちゃいのそうですね。4歳と2歳で。？4歳と2歳。あ、4歳の男の男の子と子。2歳の男の2歳の女の子。はい。あ、いやーもうなんか楽しみですね。子。そうですね。ちびっこ。はい。はい。まだなんていうの、赤ちゃんのぬくもりが伝わるような子供たちがいるってことですよね。そうです。はい。ねえ、なんかすごい変わってて、もう物がちっちゃいもん。あ、すごいですねこれ。はい。このなんか突っ張り棒方式ですか？そうです。DIY ですけど。DIY で。はい。パパが作ったの？そうです。すごいね。この家って奥さんいないの？います。あ、いるのね。はい。もちろん。でもなんかあれだよね。今回連絡してくれたのってパパですよね。そうです。私です。パパがはい。週末ビフォーアフターを見てる？私は初め見てなかったんですよ。で妻が見てて、うんあ、これすごくいいじゃんと思って、いやこんな見てるんだったら自分も頼もうよってことで。俺やってもらいたいって、もうまあまあそこそこやってある感じじゃないですか。だってなんだってあなた、はい。叩きの上に靴がない家なんてないですからね、うちのチャンネル出る人は。ってことは今日はオタク拝見で、はい。私に褒められて終わる YouTube でよろしいでしょうか？システムをなんとかしたいなと思って使い勝手が悪すぎるんですよ。あ、そうなの？はいねえ、なんかでもここはほら習った通りみたいな感じでワンアクションで撮れて、これ何？はい。扉取ったの？取りました。いいと思う。だって子供ちっちゃいしね。そうです。働いてんの？働いてます。夫婦で。はい、いや、私だけです。あ、なるほどね。はいまあ言うたって子供がちっちゃいとね、そう一人抱っこして一人の面倒見てたら扉なんて開けてんのもめんどくさいものね。無理です。私はこれはいいと思う。この2日間めちゃくちゃ頑張ったんですけど、どういうこと？普段そこの上にめちゃくちゃ物とか乗っかっちゃうんですよ。そういうことね。はいじゃあこれはなんなら頑張って頑張ってこうしたのね。はい。そうよね。だって本当は2日前さ、雪だったからさ延期したんだもんね。はい。じゃあもうずっと雪ってことで延期すればこの部屋丸ごと片付くってことですね。もうね、大変なんですよ。いやいや、まだ問題あると。問題しかないです。もう本当に？てか私問題よりもこれ何これ？今日何これ並んでんの？今日皆さんいらっしゃるってことで。いや、私たちのためにこれ飲み放題みたいな感じ？そうです。面白いね、お父さん。何、お父さん何？普通のサラリーマンじゃないの？私サラリーマンですよ、普通に。本当？なんかいいキャラクターよね。何、顔出しは NG なの？まあ別にどっちでもいいっちゃどっちであ、もいい。どっちでもいいの？じゃあ映すわよね。全然構わないです。なんていい人なんだ。私こういう人好きだわ。早く入りましょう、寒いから。そうです、めっちゃ寒いですよ。うちめっちゃ寒いよ、はい一軒家は。で、何どんな感じ？ですね、はあまずこの部屋が衣装部屋と作業部屋にしたかったんですけど、何？もう、うわ、なんかすごいじゃない。玄関入ってすぐのところにいきなりなんか子供服売り場があって。そうです。本当はもう帰ってきた瞬間にこの中に入ってみんな着替えてほしいっていうことで、おここに服と、おあとはまあピアノがもともと1階にしか置けなかったんで、おあとはまあその妻のお、ミシンとか全部置いて作業部屋にしたかったんですよ。すごいじゃん。でここをダイニングにもしてダイニングテーブル置いてたんですけど、残念なことに今コロナになっちゃって、は在宅ワークをするようになったんですよ、私が。私がね。はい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 。で仕事部屋がないので、ここを占拠するようになってしまったんで。俺がね。はいいいじゃないですか。いやでもすごい仕事しやすい、しかも明るいし。ただそうすると皆さんの服が取れなくなっちゃったんですよ。皆さんの服がね。私会議中にここ鍵閉めるようにしちゃったんでうん入れないから服が取れない。帰ってきて結局廊下の玄関のところに服が山盛りになるっていう最悪な状態になっちゃったんで。はいはい。すごいね。ちょっと待って。はい。もう情報が多すぎるから一つずつ聞くわね。お願いします。パパは、このコロナ禍でここでオートワークをやってるのね。はい。で、子供たちがピアノを弾くのかしら？私が弾きます。あ、俺が弾くの？はい。面白いね、お
もうさ、もうね、こっからの絵柄はただのね、店の店員よ。本当に。何？もっと、まあだから週末ビフォーアフターはたかだか1年ちょっとしかやってないから、もともとこういうのがすっごい好きな人なのね。こういう DIY でいろいろこういう仕組みを作るのがとっても好きな人なのね。いやそんなことはないんですけど、まあ基本は綺麗にしたいなと思ってこうしてるだけです。頑張ってんだ。すごいわよ。だってここにあるハリコさんがいるわよ。ここ。これは何なのよ。これは妻のミシンです。妻のミシンをやるところで、別にそれが職業なわけではないんだ。全く違います。私、こんにちは。奥さんこんにちは。はじめまして、古方です。奥さんが YouTube 見ててくれたおかげで旦那が私に作業依頼をしたんだけれども、どこやるかよくわからないから今ちょっと話を聞いてる最中です。お願いします。ここは、こっちはワークする場所っていう感じで。そうですね、作業部屋っていう。作業部屋で、でこっち側が基本は服を着替える場所。服を着替える場所。はい。特に奥さんがおはりこさんっていうわけじゃないのね。もうただなんか保育園で使うようなものを制作したりするだけのためにこれを制作したと。そうです。でもすごいよ、なんか糸がいっぱい。もともと趣味でずっとそういうのをしている。あ、ママが？今はもうほとんどの服もちょっと塗ったりとかするぐらいなんですけど。なのにこのシステムのクオリティすごいね。で、ここが家族のファミリークローゼットなの？一応そうしたいなと思ってるんですけど、実は上にも服が大量にあります。大量にある？っていうか、ここって一つの部屋をハンガーラックで仕切って向こうと奥に分けてる感じ？そっちから入れるの？入れます。すごいね、これものすごい。もうラベリングして整理収納アドバイザーの家みたいな。パパは何、整理収納アドバイザーなの？いや、全く違う。全く違うの？片付け結構苦手なんで。ここは私のスペースにしておいてあって。これはね、俺のスペースなの？はい。この奥が私のスペースで、私の着替えなどは全てそこで関係するようにしてるんですよ。すごいね、この左から右にかけて。はい。でもこの収納はあんまり使われてないです。大きくないね。大きくない。狭いね。ここに家族のまあ衣類があって、でママのがないのかな？そうですね。妻のは基本上に。あ、それは上なんだ。でここにシステムを作った理由が1階にあと何があるの？1階はあとはこのキッチンだけです。あ、1階にキッチンがあるんだ。ここに洗濯機があるのね。いや、変わってるよね、この家間取り。いや、めちゃくちゃ変わってて、しかもなんか途中の柱とかがすごい邪魔な。なるほど。でもすごい、ここも突っ張り棒でめちゃくちゃ工夫されてんじゃないですか。ここ食器棚でしょ、だって。そうです、食器棚です。ここでご飯を作って食べるんだ。まあ普段は食べようとしてるんですけど、まず冬はめちゃくちゃ寒いので。ほんとこれね、めちゃくちゃ寒い。めちゃくちゃ寒いんですよ。なので上で食べてます。寒すぎて。持ってくのね、上に。しかもここ今綺麗ですけど、もう山盛りですから、普段は。で、今回古方潤が来るにあたり頑張って片付けたね。なるほどね。ママはどう思ってんの？この家の暮らし。そうですね、引っ越してきてから今3年ちょっとなんですけど。4歳ですよ。4歳なんです。あ、4歳間違えて4年ちょっとなんですけど。わかる。もうね、2年も3年もわかんないんだよね。もう自分の年もわかんない。だってもう産んでからさ、ジェットコースターでしょ。ねえ。ほんとに。ママは顔出しはダメなの？あんまりね。そうよね。恥ずかしいもんね。珍しいよ、この人。本当に。でも俺なんとなくさ、これまあある程度自分で頑張ってるからね、恥ずかしくないけど、何気に散らかすゲームあなたなんじゃないですか、もしかして。まあでも基本的にはもう私が散らかしてでも、こうね、システムは一緒に考えながらずっとブラッシュアップは続けてるので。これはご主人と奥さんの愛の結晶なんだね。そういう感じ。特にこの人が頑張ってるわけじゃなくて、ママもママで頑張ってんだけど、なんなら私はものすごくざっくばらんな性格で、あんまり細かいこと気にしない感じなのかな。私はかなりざっくりと。ざっくりよね。じゃあ2階行ってみますか。はい。ということで2階を見せていただきたいんだけど、じゃあどちらから
見せていただきましょうか。じゃあ寝室から、寝室です寝室なのね、こちらね。一応寝室の形になってるんですけど、もうすごいね、本当にもう入った瞬間からもうベッドマットっていうかね、ここに家族4人で寝てるのね。そうです。はい雑魚寝してるんですけど、はい、なのでね、はい。はもう上げたりすることが不可能なんでい。そうよね、だってほら、しまえる場所がないじゃない。はい。一お応ここを開けたんですよ、全部。お本来お長男をここに寝かせようと思ったんですけど、本人が寝たくないと一人で。お、いやいや、まだ4歳じゃないですか。いいじゃないですか。寝たいって言い出したのは本人なんですよ。あ、そうなの？でもね、なんか物がいっぱいあるせいでね、スペースがね、なかなか作れない感じになってるよね。すごいですね、もう本当に収納の中で暮らしてるっていう感じでね。でもあんまり入ってないよ。かなり捨てたんですよ。あ、そういうこと？じゃあ今までは結構あったんだ。がっつりでしたね。これも全部パンパンだったので。あ、結構捨てたんだ。かなり捨てましだからちょっとシステムが多いんじゃないかしら。た。ああ、そうかもしれない。うん、なんかここはなんかあえて分かった。はしごを作ったんだ。そうです。はしごで登ってここで寝るっていう形にしたんですけど、もうしたのね一回。一回しました。でも使われないので今こんな感じになっちゃったっていう。だからこれバリケードしてあるんだ。はい、こちら。こっちないように。好きだねこのケースが。そうです。いっぱい買いましたけど、ちょうどよかったっていう。まあね、じゃあ寝る場所あったら便利かもしれないけど、物持ちさんだったのね、もともとね、夫婦2人で。うん、わかりました。でここはあんまりしっくりこないと。もうどうしたらいいのみたいな話ですよね。わかりました。手のつけようがないというか。手のつけようがね、こんだけ手つけといてね。はい。でここが最後。はい。お、すごいじゃないですか。リビングダイニングっていうよりはもう子供たちの汗が。可愛いし、なんかよかったね、パパとママがいい人でこんなに広々とした空間を。でもね、やっぱり男の子と女の子のね性別が違う2人だからね。おもちゃの種類もやっぱり違ってきちゃって。よね。うん、だから本当よく頑張ってると思うよ。であれだよね、子供のものが溢れちゃってしょうがないよね。でもあれでしょ、意外とのびのびと暮らさせたいとか、そうですね。そういう感じですよね。なるべくやっぱ暖かくて明るい部屋でのびのびとって。改めてお伺いしますけど、何に困ってるんですか？動線が悪くて物だまりができすぎる。物だまりは主にどこに一番できます？まず1階の照明の入ったところ、あそこが閉められちゃうと、玄関が入った瞬間にすごい汚いっていうのがあって、帰ってきてげんなりするっていう。そもそも俺のワークスペースがそこでいいのかどうかですよね。そうです。あそこをなんとか。でもあそこ以外に移動ってできるかしら。私ワークスペースがものすごく明るくていいような気がしたんだけれども、周りに明るすぎてもウェブ会議が多いんで、カメラ反射すると自分の顔真っ黒になるじゃないですか。だからそこも含めて別に暗くてもいいのかなっていうふうに思ってる。自分自身。物の定位置が下はありだと思う。物の定位置。今物の定位置が上と下で分かれてて、そもそも寝室にあった洋服の定位置はママのものなの？そうです。できれば全部下に持っていきたい。下に持っていきたい。もうあそこを全部衣装にするんだったら衣装でガーンっていくんだったらそれはそれで OK だと思う。だったらあのスペースじゃちょっと狭いからもうちょっとそのスペースを広げたいよね。そうです。それを左にするのか右にするのかみたいな話。そうかもしれない。そしたらもう下ぶっ壊すことになってる。いいですよね。なんかそうなの？あんだけ俺がいや全然そういうのをしてもらいたいっていうのが一うわ番あって、そうなんだ。だから我々の中で考えてるところがもう行き詰まってるんで、もうそれを壊してもらうだけで。出来上がりすぎちゃってるからそうですね。あれを多分改良してどうこうっていうよりかは、新たにこうした方がいいんじゃないのっていうのを提案してもらいたいなと思って、特にだから片付けするだけだったら別に今我々できると思ってるので、なんかその新しい提案が起きた方が嬉しい。そうだからなんか一通り見させてもらって思った感想としては、局地的にある収納が結構カラカラで、なんかだいぶ整理はされたんだろうなとは思うけど、なんかうまく回ってないかなっていうね感じ。じゃあやっぱり物の位置が上よりは下にある方が楽なのね。楽ですね。でも生活してるスペースはここじゃない？
はいでもここが散らかるのが嫌なの。そうですね、ここが散らかるのはあんまり良くないと思うし、今例えば子供のところでここがぐしゃぐしゃになってしても子供のおもちゃってこの部屋になるので片付けやすいし別にすぐ片付けられるからいいんですけど、服はすごく問題じゃないですか。そうね、洗濯するんじゃなくてずっといろいろなところで移動してるので、この服どこに置けばいいのっていうのが分からなくなるっていうのが非常に嫌い。洗濯ってどこで干してるの？今見るとここなんだけどそもそもいろいろなところで干してるっていう感じ。そういうことね。洗濯機の前のところに乾燥機を置いて、あそこで一応干すようになってるんですけど、あそこで全然足りないっていうので、まあ、ここで干したり、ベランダで干したりっていうのがあるので。ベランダあるのこの家？ベランダあります。あ、なるほどね。さすが一軒家。面白いね。かわいい。ここに干すの昼間、暖かい日はね。だから結局干すっていうアクションを上にしてることによって洋服が移動するのね。そうです。そうするともうここにも洋服、下にも洋服、どこにしまえばいいなみたいな感じになって、そう。だからね。本当散らかるのが嫌いよね。私はあんまり好きじゃないです。ね。はい。多分もう家で散らかってることに対して問題視するのかそうなのよ。もう奥さんはね、せっかくの休みになんてことしてくれるんだって感じですよね。一応綺麗にしたいなっていう気持ちでいつも古川さんを拝見してます、本当に本これきっかけに結構ゴミ袋十何個分捨てたので、マジか。寄せる場所すらなかったんですよ。なんで古川さんに寄せていただきたいと思って捨てたんですよ。確認したいのは、俺が仕事するスペースが下なのか上なのかなんですよ。もうどっちでもいいっちゃどっちでもいいと思う。っていうのはなぜかっつったら、俺さえあそこで仕事してなかったらあそこに洗濯物干せばって話なの。なるほど、そうだね。で、あそこまで作り上げられちゃってると、俺の大事なスペースを10個に壊されたって言われるのもすごく嫌だし、全然それはないですよ。要するに洗濯物が1階から上に上がるっていうことがなければ、多分この部屋は散らからないよね。散らかる原因はおもちゃ以外ないよね。それでなくてもご飯の上げ下げしてんでしょ。偉いよね。それって洋服の上げ下げしてんでしょ。それはここが散らかるのは目に見えてますよ。今日頑張ってますけど。でも私は基本的に頑張らなくても片付いた環境で暮らしてほしいの。それはなぜかって言ったら、少しでもイライラせずにご飯食べられて、でご飯下げただけでもとりあえず片付いてるみたいな。でワークする場所を寝室に作っちゃう。どっち？いやでもなんか出来上がった風景を壊すのは忍びないのよ。ただちょっと狭いかなっていう感じ。あそこでさ着替えてさぶら下がり健康着でさトレーニングってどうなのみたいな話じゃない？結構なんか私はもっと広げた方がいいんじゃないかそうよ派で、彼はいやいやこれがちょうどいいからみたいな普通逆だと思うんですけど、お父さんちょっと細身じゃん。だからあんまりそれ気にならないかもしれないけど、多分お母さん的には狭いのかなっていう。お母さんちょっと洗濯終わったやつを入れに行ったりする時にもこう言っちゃいけませんけど、いいですか？もうすごく努力してるし頑張ってるけど、何が問題かって散らかるって問題じゃないですか。今目に見えてない問題が発生してるってことじゃないですか。そんな中でそこを折り合いをつけていかなきゃいけないってなった時に、やっぱりあそこで動いてるのは俺の仕事なわけですよ。で俺の仕事が1階にあることによってお母さんは助かってるかもしれない。そんな中で物の中に俺のスペースを作るのか、上にスペースを作るのか、こっちでもできるし下でもできるっていうような環境を保ちつつ、ピアノどうする？積極的に弾かせたいのかそうでもないのかでやっぱりある程度狭くなるので、もう私が行く家でみんなピアノいたんだよ。もう私が必ず音楽鳴らしてもう踊るだけしかないっていうかね、もう最近ももうね年取ったから疲れちゃって踊らないわ。まあだからそこにあのまま置いて、まあすぐに弾ける状態じゃなくてもいいかな。でもあれよ、あの巨大スペースが物のスペースになるのよ。もうね何年も一緒に住んでるから分かると思いますが、彼女に完璧は求めないでください。はい、求めてないです。大丈この人はおおらかさがチャームポイントなんですよ。いいですか？
お父さんみたいにきっちりね採寸してね、なんか木ばっかりね組み立てる人とは違うんですから。いいですか、この母性がこの家を救ってるんですよ。だからそこをね、折り合いつけるとしたならば、下にちょっとこう洗濯物を干せる場所を作りましょう。取り込んで支度部屋になって、子供が帰ってきた時にバサッと保育園グッズがそこに織り込めて、そして親父がイライラしない環境を作るっていう方向でいいですか。でもう一つ、寝床。そう、寝床の方向性はどうする？私は本当に寝床が一番もうこれやだなってずっと思い続けたまま、もうなんかあの状態から脱却できなくて。本当？今の方向性で1階がバックヤードになるんであれば、和室は更地よ。で布団が押し入れの中に突っ込めて、基本は更地。そんなとこまで行っちゃって大丈夫？彼の好きなのは物が増えたから収納を増やすタイプで、私はその収納を増やすと物がまた増えるって分かってるんで、なるべく収納は増やしたくないっていう戦いをやってる間に収納が増えるっていう。なるほどね。一回やり始めると凝り性だからね。ごめんなさいね。会ってまた30分なんで全部分かっちゃうっていうね。見抜かれてる。安心してください。私はママの味方ですよ。ということで、古方が10個が来たってことで、この家が平和になるように、一旦物の大移動やりますか。今日一日頑張りましょう。お願いします。はい、ということで家中が DIY 収納だらけの一軒家でございましたが、パパとママの頑張りに私もがぜん応援したいと思いました。この家の洗濯問題と物だまり問題は解決するのでしょうか。次回の週末ビフォーアフターは和室から収納システムを大移動することでこの家が生まれ変わります。どうぞお楽しみに。それではまた来週、さよなら。終わった。よかったらチャンネル登録お願いします。いいね、コメントも